大家好，用我 Shoki 啊。今集繼續講大家啲日本語中級1第4課嘅文法。要表示第二、第三人稱想做啲乜嘅時候啊，本來應該用 tagaru 或者 tagateru 噶嘛。但係喺下面6種嘅情況啊，可以用 tai 就得噶啦。當然啦，用 tagaru 或者 tagateru 都 OK 嘅。用呢個就簡單啲啦。第一種情況假定啊，もし彼も一緒に行きたければそう言うでしょう。もし彼も一緒に行きたければそう言うでしょう。如果佢都想一齊去嘅話，就咁樣講吧，就會咁樣講吧，就會照講出嚟咁意思啊。好，引用彼も一緒に行きたいとのことです。彼も一緒に行きたいとのことです。聽講咧，佢都想一齊去。疑問啦，彼も一緒に行きたいですか？彼も一緒に行きたいですか？佢都想一齊去嘛？咁意思。好，連體修飾。咩叫連體修飾啊？後面接個名詞啊。彼も一緒に行きたい事実を隠しています。彼も一緒に行きたい事実を隠しています。隱瞞住佢都想一齊去嘅呢個事實啊，見唔見到啊？接咗名詞啊。推量即推測。あなたも私たちと一緒に行きたいでしょう。あなたも私たちと一緒に行きたいでしょう。你都想同我哋一齊去吧，咁意思。過去，昨日彼も一緒に行きたかったです。昨日彼も一緒に行きたかったです。琴日咧，佢都想一齊去啊。全部用返梯。好，第二點，要表達第二、第三人稱嘅感情、感受、感覺嘅時候，本來要用 garu 或者 gateru 噶嘛，但係喺頭先嗰6種情況入邊啊，可以用返 i da 尾嘅 i 形容詞 i 尾 na 形容詞用返 da 尾就得噶啦。當然啦，你將佢變成 garu 或者 gateru 都得嘅。好，咁嗰6個情況咧，我唔舉晒啦，舉2個情況出嚟就算啦。推測，山田さんも電話が嫌いだろう。山田さんも電話が嫌いだろう。山田先生都討厭電話吧。過去，彼女はゆうべ寂しかった。彼女はゆうべ寂しかった。佢咧，琴晚好寂寞啊。好，暫時講到呢度啦。有問題可以喺留言欄問我，同埋訂閱分享頻道喎。唔該，拜拜。